はい、こんにちは、116インズです。今回はですね、2010年代の、個人的に衝撃的だった移籍について話していきたいなと思っております。MLB はですね、移籍の非常に多いリーグでして、この移籍の多さっていうのもある意味 MLB の醍醐味とも言える部分かなと思っております。当然ですね、スター選手の移籍っていうのも、そこまで珍しいことではないですし、そういった選手の動きなんかもですね、我々ファンっていうのは非常に楽しみにしている部分もありますよね。で、今回はですね、2010年代の、FA 契約ですとか、あとはトレードで、個人的に衝撃だったものを8つほど取り上げていきたいなと思っております。あくまで個人的に衝撃的だったものを取り上げていきますので、その点だけご容赦いただければなと思います。はい、まず一つ目は2010年7月29日のフィリーズとアストロズのトレードですね。このトレードでフィリーズはアストロズからロイ・オズワルドを獲得し、アストロズはフィリーズからジェイ・ハップとアンソニー・ゴースとジョナサン・ビアンの3人の選手を獲得しています。で、オズワルドといえば長年アストロズのエースを務めてきたピッチャーで、もともとフィリーズにはこの時点でロイ・ハラデーとコール・ハメルズという、2人のエース級のピッチャーがいたんですけれども、そこにさらにオズワルドという、エースクラスのピッチャーがさらに加入したということで、フィリーズの先発ローテーションがめちゃくちゃ強力になったトレードですね。で、正直オズワルドに関しては、アストロズのフランチャイズプレイヤーとして、キャリア終わるまでプレイするのかなと思っていたんですけれども、この年の5月にですね、チームに対してトレードを要求して、で、7月にトレードということになったので、ちょっとやっぱりトレードというのは驚きでしたね。で、オズワルド自身はですね、フィリーズに移籍してから、移籍後7勝を挙げて、防御率も 1.74 と、大活躍をしまして、チームの地区優勝というところにも大きく貢献しました。で、フィリーズには翌年クリフリーが復帰しまして、これでフィリーズのローテーションはハラデー、ハメルズ、オズワルド、そしてリーという、エースが4人並ぶとんでもないローテーションが後に形成されたのもまた記憶に新しいですね。はい、続いてはアルバート・プホルスの FA ですね。プホルスといえば毎年カージナルスで3割30本100打点を記録するような、強打者としてずっと活躍して、で、2011年はチームもワールドチャンピオンになって、さあ再契約だと思ったら、まさかのプホルスエンゼルスと10年契約ということで、この契約はやっぱり非常に驚きでしたね。やっぱりプホルスがセントルイスを離れるっていう判断をしたのもびっくりでしたし、また移籍先がエンゼルスということで、私マリナーズファンなので、とんでもないバッターがちょっとアメリカンリーグ西地区来ちゃったなと思った記憶がありますね。で、エンゼルス移籍後のプホルスは、残念ながらですね、カージナルス在籍時ほどの活躍はできていなくてですね、現状正直、不良再建と化してしまっているってところが正直なところですね。契約は残り2年なんですけれども、最後ですね、どんな活躍を見せてくれるのか期待したいですね。先日の動画でもご紹介しましたけれども、プホルスですね、いろいろとマイルストーンが迫っていますので、ぜひですね、それらを達成してほしいなと思いますね。はい、続いては12年夏の、イチロー選手のトレードですね。これはメジャーリーグファンのみならず、そこまでメジャー興味ない方でも、ちょっと驚きだったのかなと思いますね。で、このトレードの背景としては、イチロー選手本人が、希望してヤンキースへトレードっていうことになったんですけれども、当時のマリナーズ非常に若手が多くなってきておりまして、その中での自分の立ち振る舞いというところを考えた末、トレードを希望したということみたいなんですけれども、でもこれはやっぱり驚きでしたね。いつかはこういう時が来るだろうとは思ってはいたんですけれども、私その時大学生だったんですけれども、ツイッターで朝起きてみたら、イチロートレードみたいなニュースがいっぱい流れていて、ええー、と思った記憶があるんですけれども、やっぱり覚悟はしていても、やっぱりいざその瞬間が来ると、驚くものですよね。で、個人的にはやっぱりマリナーズの中での一つの時代が、このトレードで終わったのかなと思いましたね。で、このトレードがまとまった日、たまたまですね、ヤンキースがシアトルに遠征に来ておりまして、トレードされてすぐですね、ヤンキースの選手として、イチロー選手出場したんですけれども、シアトルのファンからは温かいスタンディングオベーションで迎えられましたし、またイチロー選手本人もですね、ヤンキース移籍後は、打撃も復活して、打率3割2分ぐらいあったんですけれども、結構活躍しましたので、ヤンキースという新しいチームでまた活躍してくれたのは非常に嬉しかった記憶がありますね。で、マリナーズとしても獲得したダニー・ファーカーが、この後リリーフの一角として数年間活躍しましたので、イチロー選手がシアトルを離れるのは寂しかったんですけれども、トレードとしては両チームにとってもうまくいったトレードなのかなと思いますね。はい、続いてもマリナーズ関連なんですけれども、これも驚きましたね。ロビンソン・カノーの FA ですね。13年のオフにカノーは、
まあ、ヤンキースから FA になって10年契約でマリナーズに加入したんですけれども、まあ、可能といえばニューヨークのスター選手で、で、ヤンキースのコア4が引退した後は、まあ、そのままチームの顔になるんだろうなと思っていた選手なんですけれども、まあ、まさかですね、FA でしかもマリナーズを選んでくれるなんて、まあ、普通の選手だったらなかなか選ばない道を、まあ、カノーは選んでくれたんですね。まあ、一応理由はあって、まあ、マリナーズがかなりカノーを積極的に獲得に向けて動いていたっていうのもあるんですけれども、ヤンキース側もちょっとカノーの希望額に見合うような額をどうも提示していなかったみたいな話もありますので、まあ、カノーがマリナーズを選んだっていうのは、まあ、最終的には納得はできるんですけれども、ただやっぱりヤンキースで活躍していたカノーが、まさかシアトルみたいな、まあ、ちょっとこう、ニューヨークと比べたら田舎に来てくれたわけですから、やっぱりこの契約が決まった時は本当にびっくりしましたし、私も確か当時やっていたブログでもうなんかまとまりのない文章を書いた記憶がありますね。で、マリナーズに加入したカノーは、まあ、5年間ですね、マリナーズの主軸として、まあ、きっちり年俸分活躍してくれましたし、まあ、チームは残念ながらプレイオフにはいけなかったんですけれども、まあ、2018年のオフにエドウィン・ディアスと共にメッツへトレードされて、で、そのトレードのおかげで今トッププロスペクトのジェレッド・ケレニックを獲得できたわけですから、もうこの契約に関しては万々歳ですね。何も文句ないです。はい、続いては2015年4月のパドレスとブレーブスのブロックバスタートレードですね。まあ、このトレードでパドレスはクレイグ・キンブレルとメルビン・アプトンを獲得し、で、ブレーブスはカルロス・クエンティンとキャメロン・メイビン、マット・ウィスラー、ジョーダン・パローベック、そして2015年の全体41位指名権を獲得したトレードですね。まず何が驚きかって、4月の開幕直後の時期にこんな大型トレードまとまることなんて滅多にないですから、で、しかもパドレスはこの年のオフシーズンに、まあ、ジェームス・シールズですとか、ウィル・マイヤーズ、ジャスティン・アプトン、マット・ケンプなど、まあ、次々と大物選手を獲得して大補強に動いて、で、その締めくくりとしてキンブレルとアプトンを獲得したわけですから、パドレスのこの年にかける思いの強さを感じたトレードですね。ただ残念ながら大補強に動いたパドレスだったんですけれども、チームは低迷してしまいまして、結局勝率5割すら上回れなかったんですけれども、まあそういったこともあって、この大補強でかき集めたチームも、まあ1年足らずで解体となってしまいましたので、まあトレードのインパクトの割にはうまくいかなかったトレードですね。で、ブレイブス側のリターンも結構微妙ではあるんですけれども、ただブレイブスはパドレスからもらったドラフト指名権を使ってオースティン・ライリーを指名することができましたので、まあそこがせめてもの救いかなというところですね。はい、続いては17年8月のジャスティン・バーランダーのトレードですね。まあ、このトレードでアストロズはジャスティン・バーランダーを獲得して、で、タイガースはプロスペクト3人を獲得しました。で、この時代はまだ8月のトレードも認められていた時期なんですけれども、で、バーランダーのトレードの噂自体はあったんですけれども、ただ8月末まで来て、まあちょっとさすがにここまで来たらもう移籍はないかなと思っていた矢先に、まあこのアストロズへのトレードが決まりましたので、まあタイガース一筋でプレイしてきたバーランダーが移籍するっていうのも驚きでしたし、まあ当時ですね、アメリカンリーグ西地区のトップを走っていたアストロズに、まあバーランダーというエース級のピッチャーが加わったということで、まあそういうところでも驚きのトレードでしたね。で、バーランダーはアストロズ移籍後、まあワールドチャンピオンにもチームは輝きましたし、またバーランダー自身もその後サイヤング賞を取ったりと、まあ本当にアストロズの中で欠かせない存在として活躍していますので、まあアストロズとしては非常にいいトレードになりましたね。で、一方タイガースとしては、まあ獲得したプロスペクト3人は、まあアストロズ傘下の中では、まあ結構期待されていた選手たちではあったんですけれども、まあ今のところちょっと芽が出ていないというところで、まあバーランダーの対価としてはちょっと物足りないなというところが正直なところでしょうかね。はい、続いては17年オフのマーリンズの外野手3人がトレードされた件ですね。まあ、マーリンズの外野陣当時はジャンカルロ・スタントン、クリスチャン・エリッチ、そしてマーセル・オズーナと、まあ、MLB の中でも屈指の若手外野陣、まあ、才能のある若手外野陣を誇っていたんですけれども、ただデレック・ジーター率いる新しいグループが、まあ、チームのオーナーになって、で、年俸削減というところを掲げて、まあ、この3人がそれぞれヤンキース、ブルワーズ、そしてカージナルスへトレードされることになったわけですけれども、まあ、マーリンズお得意のファイアーセールとも言えるようなトレードでしたね。本当にですね、直前になるまで、まあ、この3人がトレードされるなんて思いもしませんでしたし、また一つのチームにですね、これだけ有望な若手外野手が揃うなんて滅多にないですから、やっぱりそれが散り散りになるっていうのはちょっと悲しかったですね。で、本来は2017年頃のマーリンズっていうのは、まあ、プレイオフを狙うような、まあ、チーム作りをしたかったと思うんですけれども、ただ前年のシーズン中にホセ・フェルナンデスが、まあ、残念な形で亡くなってしまって、まあ、チームとしてもその計画が崩れてしまったっていうところが、まあ、おそらくこのトレードに繋がってしまっているので、まあ、たらればにはなってしまうんで
ですけれども、まあ、フェルナンデスが生きていれば、まあ、まだですねマーリンズでこの3人が元気に活躍していたのかななんて思ったりもしてしまいますね。はい、そして最後は18年オフのマニー・マチャドの FA ですね。まあブライス・ハーパーと共に18年のオフの FA の目玉として注目されていたマチャドなんですけれども、まあてっきりですね、もっとこうビッグマーケットのチーム、まあホワイトソックスなどが、まあ興味を示していたなんて話もありましたので、まあそういったチームに移籍するのかなと思っていたら、まあ、最終的に選んだのはパドレスというところで、まあちょっとそこは意外でしたね。まあ、この年は結構 FA 市場も停滞していましたし、で、マチャド自身もまあ思ったほど各チームから興味を集められなかったみたいなので、まあ最終的にパドレスが一番いいオファーを出したっていう話みたいなんですけれども、まあそれでもやっぱりサンディエゴを選んだっていうのはちょっと意外でしたね。で、昨年がパドレス1年目だったんですけれども、まあちょっと打撃成績はお世辞にも良かったとは言い難いかなという水準でしたね。まあ今季以降どういった数字を残していくのかまた注目して見ていきたいところですね。個人的にはですね、タティスジュニアとマチャドの三遊間っていうのは結構ワクワクするような三遊間だと思いますので、パドレスファン羨ましいなと思ったりもしますね。ということで8つ紹介してきましたがいかがだったでしょうか。やっぱり10年間振り返ると結構衝撃的なトレードだったり FA っていうのはまあ結構ありましたので、まあ、ちょっと今回8つ絞るのはちょっと大変な作業でしたね。ちなみに皆さんにとってこの10年間での衝撃的な FA トレードっていうのは何だったでしょうか。まあ、ぜひですねコメント欄に残していただけると幸いです。また今後もですね MLB に関する話題を皆様にご提供できればと思いますので、よければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。